けしめるために容赦なく処罰する。承知しました。なるべく早く幽谷の底に到達するには特定の道具が必要になる。下の階層に向かおう。大丈夫、つなげるのは難しくないから。幽州国の道は歩きにくいからたまに楽をしたい名作が構造士から借りた機構を使って移動してるの。犯人の逃亡の助けにならないよう、本来なら共感兵がなんかの装置の使用も禁止されてるんだけど、今は禁令を気にしてる場合じゃない。もう丹後臨場が通路を開いてる。間に合うといいんだけど。お姉ちゃん、無事でいて。
少し前にここで激しい戦いがあったようだな。獄門と牢獄同点のつながりは切られてるけど、風霊は逃げ出したみたい。妖精の使者は、お姉ちゃんはまだ生きてるよね。この辺りを探してみよう。何か見つかるはずだ。
殺意はここにいる。殺意は戦死した。カンが気の毒に。え、違うけど。何か誤解してるみたいだね。獣王の恩典でお姉ちゃんは数百年前に気候の体になった。死後に魂が因果殿の資料庫に戻ることはもう日常茶飯事なの。お姉ちゃんが体を激しく消耗させて簡単に替えが利く部品みたいに自分を酷使するところは見たくないけど。そうだ、死傷者の中に妖精の施設らしき人はいた。一人は綺麗な服を着た小族で、もう一人は暗い色のローブをまとった犯罪者みたいな見た目の人だったはず。いや、ポリジンを除いて死体の中に小族に似た者はいなかった。つまり襲撃者と風霊は妖精の死者をさらったってことね。最悪の事態、人質がいるとなると看守たちも手が出せない。万が一のことがあったらラフと妖精の関係にも取り返しのつかない亀裂が入るかもしれない。どうにかして施設を助けてここを出て外部に情報を送らないと。少しでも希望があるなら諦めるわけにはいかない。ところで、カンガは何か見つけたのか。私、戻ってきました。お帰りなさい、お姉ちゃん。こういう時、どんな顔すればいいのかわからないの。喜び、嬉し泣き。お姉ちゃんがいろんな姿で戻ってくるのにはもう慣れてるもん。今は、わ冗談を言っている場合ではありません。この体は私の全てには耐えられません。お姉ちゃん、死んだ後に何を見たか教えて。妖精の死者の一人は脱出した。もう一人は俗に拉致されて上へ逃げられたのか。ホリジン以外に目に見えない侵入者がいる。目に見えない侵入者、それってどういう意味？はあ、一体どれだけの陰謀が絡み合ってるの。お姉ちゃん、お願い。
襲撃者が優秀国の内外の通信を全部遮断したの。今邪魔されずにここから脱出できる人じゃなくて、鳥居はお姉ちゃんしかいない。だからどうかどうかここの状況を外に伝えて。私、わかりました。カンは気をつけて。あなたは私とは違うのですから。カンガ、もう時間がない。これ以上もたついていたら、ホリジンが監獄から出てしまう。分かってる。もし途中で先に逃げたっていう妖精の使者を見つけられたら、うん、風霊の脱出を阻止することが最優先かも。何かが近づいてきている。まさか見えない侵入者。気をつけろ。この犬は優秀国に収容される囚人じゃない。いずれ風に吹き落とされる。もうやる。
二つの異なる勢力の者が侵入している。狼とこいつら魔音のみだ。この姿を消す技、妖精の天風君傘下の寿命族が習得している風幕と似ている。心当たりはあるか？ないならいい。今は殺し屋の技巧について議論している場合じゃないしな。俺はモズ、友人が狼の狩猟の手に落ちた。一刻も早く優秀国を離れて外に状況を伝えようと思ったんだが、はあ、ラフの監獄はかなり複雑に設計されているようだ。モゼ、私たちも可能な限りあなたの友人の安全のために力を尽くします。お前たちには無理だな。それに今はあいつの安否を心配している場合じゃない。友人が風霊の手に落ちたというのに見捨てるのか？俺は妖精将軍の衛兵であってあいつに属してるわけじゃない。あの巨狼の力を目の当たりにした俺の判断を信じろ。助けに行っても無駄死にするだけだ。お前の考えは知らないが、俺は命を無意味な選択に費やそうとは思わない。いいか、俺はずっと風霊たちを尾行していたから、奴らが次に何をしようとしているのかも知っている。奴らは優秀国の出入り口を封鎖して、外部に内部の情報が伝わるのを遅らせようとしているんだ。最悪の結果は、俺たちが全員あの巨狼に倒され、優秀国が封鎖されること。誰も中の状況を知ることができなければ、しばらく奴らが逃走したことにも気づかないだろう。そして最高の結果は、最高の結果は門を閉ざして敵と一緒に優秀国の中にとどまることだ。あの巨狼を外に出すわけにはいかない。これなら時間が経てば外界も異常を察知して援軍をよこすだろう。その時に俺たちが生きているかどうかは考えるべきことじゃない。お前は人を慰めるのがうまいな。俺たち妖精の人間はその一生を意義ある事業に捧げる。俺は絶対に生きてここから出なければならない。仲間が待っているんだ。私は冥界の者。もう一度死んだことがある。最後の一瞬まで決して諦めるな。あなたたち三人は獣王氏の人間じゃないから、この件のために命を懸ける必要はない。優秀国を守るのは半眼としての私の責務。風霊の逃走を阻止すべきものは私であって、あなたたちじゃないの。門にたどり着いたらあなたたちには門の封鎖を手伝ってほしい。あとは私がフリジンと戦うから、みんなは隠れられる場所を探して自分の身を守って。それじゃ行こう。
王が出た。燃やしつく。生きるために。コラボスタート。アドリブで。本質は同じ。そうよ、一体。燃やしつく。どの勝利も苦労の賜物だよ。ほとばしい過去の反省。ほとばしい過去の伝説。囚人がここを離れる前に門を封鎖しないと。ブベンと防衛機構だけじゃ長くは足止めできない。私についてきて。逃げ出した囚人が多すぎます。どうかお気をつけて。囚人が門を攻撃しています。お気をつけください。みんな、奴らの相手は私が。絶対に風霊の逃亡を阻止して。
みんな、奴らの相手は私が。絶対に風霊の逃亡を阻止して。いずれ風に吹き落とされる。消火少尉人事なす。ことは知れ、過去の伝説。止められる者はおりません。ならばこの人質はもう必要ないということだな。モードやれ。もうすぐここを離れてしまう。何か手を考えるんだ。そう、昔のように。昇級、お前は何もできないのか。早く策を考えろ。もしかすると妖精の施設は生き延びるために私たちと取引をしたいのかもしれません。自分の身分を利用して私たちを泉州から脱出させるとか。そうだろう、昇級。俺がいない間に貴様らはどこまで落ちたんだ。畜生と駆け引きをするのか。俺の記憶では妖精の人間はドゥーランの子孫と取引などしないはずだが。何としてでもこの畜生をここに留めておかなければ。秘書のためにも妖精のためにも。取引成立です。僕には相応の価値があると思います。僕の身分、選手に関する知識、その他にも僕は選手の部下たちでは知り得ないことをたくさん知っていますので。いやしい
畜が残された命のためにそのかわいそうな舌を懸命に動かすがいい。言ってみろ。選手殿はご存じないでしょう。あなたを倒した女、慶龍がラフに帰ってきたこと。復讐のチャンスは目の前にありますよ。風霊様、こいつのデタラメを信じてはいけません。そのような情報は聞いたこともない。今すぐこいつを殺させてください。黙れモード。貴様、今から貴様は俺のそばを離れるな。俺が喋れと言った時にだけ喋り、俺が歩けと言った時にだけ歩け。さもなくばその身が一寸ずつになるまで切り刻んでやる。分かったか。風霊様。モード、俺たちはしばらくラフにとどまる必要がある。だが恐れることはない。監獄を出た瞬間から恐怖に襲われるのは先囚人だ。俺が奴らに教えよう。真の災いとは何たるかを。さあドゥーランの子らよ、俺の後に続け。監視官、奴らを止めろ。風雷様のために命を捧げるんだ。伝令、優秀国との連絡が途絶え、機構省からの伝言が届きました。獄中で囚人による暴動が発生。重罪人風霊が行方不明になったとのことです。妖精の使者と七死人たちは消息不明。現在優秀国との連絡の復旧を急いでいます。もういいわ、下がりなさい。慶元将軍、開元将軍、私たちの予想通り剣木の再生は終わりじゃなくて始まりだったようね。人滅軍団が泉州に伸ばした手はすでに壊滅の種をまいた。今この瞬間から見えない未来に至るまで泉州同盟はさらに恐ろしい試練に直面することになる。壊滅と北条の忌み物からなる二重の試練に奴らが望むならいくらでも付き合ってやろうじゃない。私は元帥の特使としてラフ運気軍を指揮して風霊の追跡を始めるわ。水面下に潜んでいたものがとうとう痺れを切らしたようだな。では私は先ほど言ったように淀みを取り除くとしよう。
記憶が残る場所、触れられるのはトゲのある花ばかり。